あいつ逃げていくよ。逃げてる。逃げてるね。待って、あいつぶち殺そう。え、誰？なんか下ある。なんもないよね。うん。オッケーオッケーオッケー。マナ足りないって何？待って。アユキャットさん、うん、肉弾戦がエンジェルさんで、まさかのウソップが長見さんか。そうそうそう。ウソップ遠距離枠よ。ふうかさ、だって脳筋だもん。自分からさ、すごい、なんか、切りたがるんだよね。もうストーリー進行をふうかに任せるか。ここにはないって。待て待て、ふうか、危ないよ。危ない危ない危ない。オッケーオッケー。待て待て、俺がヘイト買うわ。待って、逃げて、逃げて。あ、ちょ、待って、全然逃げなくていいわ。こいつ雑魚だわ。こいつ雑魚だわ。あ。また逃げんの、こいつ。あ、設計図落としたんじゃないこれ。にゃんにゃん。にゃんにゃん。もう一回言ってもらっていい？マジ無理。マジ無理。ああ。ベストまで来た。え？どう？待って、なんかあれなんじゃない、ちょっと待って、装備させてこれ。あゆキャットさん、うん、長見さんの作戦無視して肉弾戦で倒すとかも早エンジェルさん欲なんよね。そう、フーカ呂布だからね、本当に。そうなんよ、呂布って言って通じる。フーカ呂布って、あの戦国武装のレベル19だって、怖やばい。そうだね、もう戦国武装よ、本当に。本当にやってて、私敵将打ち取りましたんですよ。まあまあ、厳密に言うと三国志だけどね。厳密に言わなくても三国志だよ。戦国武装ってさ、日本じゃないの？戦国武装、三国武装やってたよ。ああ、そういうことね。俺、周遊好きだったよ、周遊。バツ。オッケー。鍛えて。風花好きなの鍛えて。俺、結構防具揃ってるからさ。武具が揃ってるから。あいさ、うん、あ、そっか。うん、1000あるから、お金。私何着てんだっけ今。この防御力が上がるナイトの鎧と、この HP が上がるブラボーマスク。これだけど犬のマークついてるじゃん、白い。防御力上げた方がいいのかな。攻撃力、防御力。あ、だけど攻撃力上げるんだったらこっち装備した方がいいんじゃない。この今 P1 ってついてるところ。ちょっとレモンド取りに行こうかな。だんだん俺飲んじゃったわ。物理だよ、物理。なんか風花持ってるの斧じゃない。あ、物理か。そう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 。え、どうしよう、迷うな。30で安いよ。防御力プラス10。ほらほら、いいよ全然。まあ好きなだけ使っていいよ。まあ余った端数で俺鍛えるわ。いけそうじゃん。これ装備すんだよね、風花。一応確認だけど、これだけ鍛えてるからこれ装備すんだよね。で一回来てみたい。はいはいはい。こっちやって、はい。どうぞ。そうそう、それ。よしよしよし。俺ちょっと、俺も期待させて。ちょっと待って、ごめん。ちょっと待ってね。これ頭と俺ね、もうどっちもイカ土ダメージアップなんだよね。うえ、みなみちゃん、こんばんは。みなみ373さん、強す一ね半物一。強す一ね半物さん、みなみさん。こんばんみ。今日なんかあれなんだったでしょ、有給取ったんでしょ、友達のために。レベル4で、こっち交互にあげよう。多分交互にあげるのが一番効率がいい。ごめんな、せこくて。風花ごめんな、ごめんな風花。よし、絶対気にしてないでしょ。みなみさん、そうそう、わらね、見た見た。あ、もう金ない。え、みなみさん、バレンタインに浮気されたみたい、わら。そうなんだ。ふうか、みなみちゃんが、みなみちゃんがさ、金足りないよ。おい、バレンタインに浮気された人がいるらしいよ。誰が？みなみちゃん友達じゃない？お友達が？あ、そうそうそう。バレンタインに？そう、浮気されたみたい。すげえな。やるな。バレンタインに浮気ってすごいよな。バレンタインに。完全に。なんでバレンタインという日を選んだんだろうね。ね、完全にカップルイベントだもんな。14じゃん。ちょうどいいで。行ってみる。お、来たことないっけ。気のせいかな。来たことないっけ。あれ、ここ来たことあるな。
あるよね。あそこの奥の宝箱開いたことあるよね。バレンタインに浮気ってすげえな。あは？ごめん。みなみさん、バレンタインに帰ってこなくて次の日にも帰ってこなかったようです。笑。来たことあるよね。え、そうなのみなみちゃん。バレンタインに帰ってこなくて次の日も帰ってこなかったんだって。バレンタインに浮気するやつおる？バレンタインにじゃあ何そのバレンタインにまあいいことしていいことしていいことして呼ばれていってあやべえな一日まあおとわりと過ごしてしまってそうそう次の日も帰ってこなかったんだ相当クズよなチョコレートの他に美味しいものをいただいてしまったいやそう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 彼はねでもね、ふうかごめん。死んでるやつよ。ふうかごめん。ふうかごめん。ふうかごめん。どうしても弱いからさ、ごめん。ありがとうね。ありがとう。ヒールまでしてくれる。ありがとうね。みなみさん、ありがとう。もともと怪しくて、とうとうバレンタインに爆発したようです。わら。もともと怪しくてバレンタインに爆発したんだって。ああ。それがもう決め手だったんだ。ああ。まあな。まあイベントものはな。逆にね、そんなクズみたいなやつとさ、ずっといるよりもそこで分かってよかったんじゃないってマジで。あ、確かにね。そうそうそう。それはあるわ。逆にね。そうそうそう。そんなやつとね、ちょっとこそこそさ、やられてるんだったらもう。いいタイミングでバレンタインよな。分かって、ある意味。うん。いいんじゃない。自分もね、もういいやってなるだろうしさ。あれ、ね、そんなクズ。そんなクズみなみさん、10年以上付き合ってて別れるタイミングを彼はいつ出そうかとしてたみたい。10年以上付き合ってて別れるタイミングを彼はいつ出そうかしてたみたい。10年以上付き合ってんの。10年、彼女のその10年を返してほしいね。やば。10年付き合ってて何？それ内縁の妻なの？内縁の妻だったらまだわかるけど、法的にね。結婚はしてなくても内縁の妻にやんの。あ、ちょ、ごめんごめんごめん。あ、出た。長いね。長いよな。女の10年大切よ。若いほど。マジか。えぐ。レベル25。やっぱさ、風花さ。そうなんだ。これ一旦レベル20とか入った方がよくない？ブスの洞窟だって。ブスね。ブスな。だって入るんだよ。ちょこちょこちょ。あ、ブスだった。心せよ。針は下がりはしないって一方通行だこれ、うん、ブスの洞窟って入っちゃったブスだってこれブスか針下がらないって針平和なゲーム針下がらないってよ一方通行よ風花そうそう針下がらないちょっと俺風花に任せるで針は下がらないからねなんでそんな多く使うの風花ちょっとそうそっち開けれるあなんかあるオッケー開け金あめっちゃ金あるじゃんこっち下回るよ俺下行っていいからあそっち行くのね待てよしそうこのゲーム結構平和的よ待て風花逃げてで俺んとこ来るで俺がうまく避けるで俺が引っ張るちょっと待って俺が引っ張るあ待て風花とこ行った待て全然違うとこ見てるちょっと待って待ったあべ一発与えた待って風花お願いお願いちょっと待って頑張れちょ倒せると思うよこれはこいつは倒せると思うけど OK ナイスえなんか自動回復してないモンスターいなくなったからじゃないロスト X3 はもうやらないって言ってましたよねそうロストエッグはねちょっとああすいません癒されますさすが癒しの頂点に立ったらしいからなんでそれ言うんだよ何度もそれ言うんだよマジでふざけんだよロストエッグはいつか待ってますロストエッグはあ、エッグがいっぱいあるのねあ、かった、あ、ちょっと待って、風花、ちょっと待って帰ってくればいいんじゃないですか待って、まあ、これこうやればいいのこ う, そ う, そ う, そうあー、なるほどねうん、はいはいはい、まあもういけないんだけどさこっからいけるよ、俺、こっから転がればいけんじゃね行っていいちょっと、試していい、うん、よしあー、強い風花死んでも俺生き返らせてくれるよねでここで引っ張って、うん、よしあ間違ったオッケーオッケーよしオッケーオッ
もう無理じゃん。待って待って、いけるいける、ほらほらほら、いけた。見たか見たか、こら何もない。待って、本当に何もない。一旦見せて。このモンスターも倒せばさ、もういいんじゃない？連れてくればこっち。わかったわかった。え、ここ歩けるよ。え、ここ歩けるよ、風花。え、ちょっと待って、映るじゃん。ね、ここ歩ける。あ、ここ歩けない。あ、ここ、ここだけ歩けるから。あ、ここだけ。潜ってんじゃないの？あ、違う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 。多分隠し通路だと思う。ちょ、俺だけで許せれた通路かもしれない。待って、ここにいるモンスター全部全部倒せばさ、多分なんかあると思うよ。ちょっと待って、南さん、うん、わらわらちょっと待って。あ、ねえねえ、な、道できたよ、ほら、なんか数分だったら。え、ちょっと、ちょっと今目が離せないの。ちょっと待って待って、よし、 OK、 よし、 OK、 よし、 OK、 はい、どこどこ、道道できた、どこ、道できてる、ほら。あ、本当はトゲ下がってる。待って、ごめんごめん、ちょっとごめん、ケチろとしたろ、ちょっとごめん。自分で回復してる、ほら。 あ、本当だ。助ける気ないろ、ちょっと待って。で、ここの宝箱さ、開かないんだよ、これ。ここなんか左にいるやつをやんないといけないんじゃない？これ2人で一緒に行く？うん、同じように歩けばいいんじゃない？せー、ここ、ここから。はい、せーの、よし、オッケーオッケーオッケー、よしよし、はいはい、よいよいよいよ、なんか死んでんの？違う違うの、魔法使い系だからね、体力が少ないのよ、油断できないのよ、本当に。開いたじゃない？南さん、開いた。やばいよこのゲーム。あ、俺生き返った、生き返った、風化。ここから一番目通れるんじゃない？ちょ、待って待って、こっち宝箱、俺これ気になるからさ、これ、ほらほらほら、冒険猫の剣、気になってたでしょ、風化。ちょっと俺こっちから、こっち上宝箱あったの分かんなかった。こっちこっち、ここ、ほら開けていいよ、ほら、うか、いいやつなんだね、これ氷だって。ごめんな、風花、いつもごめんな、いつも魔法使い系でごめんな。こっちか、こっちからだね、いけんじゃん、ほら。これレベルいくつだっけ？23だよ、今クリアした洞窟レベル23よ、いけそうじゃない。これは？なんもないね。ブスの。ブスだって。あ、マジで。どんだけだよ。待って、レベル50よ、風花。ちょっと待って、早い。足が早い。足が。ちょっと助けるけど、足が早い。ちょっと大丈夫、大丈夫。あ、思ったより余裕だったわ。思ったより余裕だったわ。もう逃げよう、逃げよう、逃げよう。オッケー、逃げようか。オッケー、オッケー、オッケー。45。45体ってこんだけしかいらないのよ。めっちゃ来てんじゃん。めっちゃ来てる。そうそう。大丈夫、大丈夫、大丈夫。大丈夫、大丈夫。これストーリーいけんじゃない？ストーリー進めんじゃない？あの白い。めっちゃ来るじゃん。めっちゃ来るんよ。ちょっと待って。俺がヘイト。あ、ここ入れば、ここ入ろう。ああ、そう、そういうことで。あ、戦闘中だから入れないんだ。待って待って。俺がヘイト買うわ、ヘイト。よしよしよし、オッケーオッケー。よしよし。風花。ね、待って待って。異常なんだけど、本当に。ちょ、風花、俺のことは置いていいから、ちょっと、とりあえずどっか行った方がいいんじゃない？あいつね、攻撃モーション出した方が弱いよ。あ、生き返った。ちょっと逃げよ。どこに逃げんの？どこに逃げんの？こっちこっちこっち。そっち絶対もうないと思うんだけど。あんまりだ。だよね。あ、帰ってた帰ってた、ほら、あいつ帰ってた。あ、オッケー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 。こっちさ、もう、じゃあプスだ。プスだ。俺なんとでも言うぞ。可愛い笑。え、可愛いでしょこれ、みなみちゃん。いいよね。これ何？レベル17だって。いけんじゃない？ふうか、俺ちょっとレモンの音出てくるわ、やってて。あ、ちょっといけるよね、ふうか。ちょ、こっち大丈夫だよ、俺ちょっとレモンの音出てきますわ。じゃあ頑張ってください。あ、画面がビジになったね。はい、じゃあよろしくお願いします。なんか出てくるんじゃないの？出てくると思う、多分。俺死んでもふうかならいけると思う。体力ないよ、私も。え、マジでこれボタン押せないの？ふうか、押さないでおくわ。あ、了解。じゃあできるだけすぐ戻ってくる。はい、私もあのお手洗い行ってきます。じゃあ、ちょうどいいね。はい、うん、レモンド置き配で家の外に置いてるやつのみ。家の外って何？玄関っていうか、玄関っていうか外ね、外であることは間違いない。でもこれやっちゃったけどね。あ、怒られた。いいよいいよ、まったり。あ、
もう雑魚だから大丈夫。あっちも8買っとくわ。オッケーオッケー。もう慣れたもんいいよな。俺強くない？ 76 よ。ほら風花13。まあ魔法に弱いキャラクターだからあれだか。次あまっ、ナイスナイスヒールナイスヒールナイス。あっ死んじゃった。あー絶対やわ、絶対絶対あれやろ。待ってよ、待って待って、これもう死んだんじゃない？燃焼で死んだ。なんか火傷みたいなダメージくる。うん、え強くない？うん。何飲んでんの？え何飲んでんの？スパークリングワイン。酔わねえだろ絶対風花。でも度数はそんなに高くない。やっぱそうだよね。6-7% ぐらいだった気がする。スパークリングってそんな強いの？6-7%。もうもう1本開けちゃう、やばい。え嘘でしょ。だって何時から飲んでたの？マジでやばいじゃん。あんまもうゲーム関係なくなってきたな。なんか甘いから、うん、そう甘いんだよね。あ分かる。しかも炭酸ってさ、炭酸ってアルコール感ない。甘いんだ。こっち行ってみる。いやいや、ね、ここちょ回復したいな。回復？オッケーオッケー。待って待って、ナイスナイスナイス。ふうか脳筋すぎるからちょっと気をつけてね。ちょっとだけ切り止めてもらえると嬉しいな。回復どっかになっちゃう。こっちじゃんけんマンのとこに、あなかったっけ、あったほらじゃんけんマン。よしオッケー、よしよし任せろ。よしよし、これはレベル15ね。きついなこれ。うん、18。18かけようかなって思ったんだけど、出かけるの誰かと約束。いちご狩りに、えマジで狩りに行きたい。うん、行こうみたいな。え行きたい、俺もいちご狩り。いいね。いちご狩りって今が旬なの？なんで行けばって。5月までだ。行けば、あそうなの？5月までなんだ。うん、1月から。でも今がちょっと安いかな。でも1月は2500円ぐらいするでしょ、1人。2月が、まあ、ちょっと2、300円ぐらい下がる。あそんな感じなんだ。1月、うん。メロン狩りとかは、まあ、明日行けなくたったら別の日なんだけど。どっちでもいいんだ。どっちでもいいんだ。だからいつも、うん、あれ、沖で、あ、いや。行きますか。光を追いかけよう。これすぐだね。そう、南ちゃん。南さん、メロン狩り。そう、俺メロン狩り行ってみたいんだよね。メロン狩りね、うちの近くにあるよ、メロン狩り。大体いくらなのあれは、相場。わかんない、やったことない。あ、そういうこと？でもある、そう、あるんだよね。メロンって食いすぎると舌が痛くなるよね。パイナップルみたいに、柑橘系みたいな感じの。なんない。メロンじゃないんじゃない？みなみさん、メロン狩りって初めて聞いた。メロンすらもぜひと。待って、これで風花、ここは俺の独壇場だから。ごめんな。危ないよ。待て待て、危ない危ない。魔法使ってるわ、あいつ。石でも攻撃してるわ。よしよし、OK。うん。メロン狩りって初めて聞いた？あるらしいよ、メロン狩り。あるよ、うちの地元、ね、メロン狩り。メロン食うんでしょ？行ったことないでも。行ってみてよ、一回。ほんと、じゃあ行ってみる。うん、ね、あのね、メロンの畑があるの。うん。もういっぱい、多分そこな、多分かメロン狩りって何なんだろうね。その場で一個でしょ、どうせ。そう、その場で食うんだよね、一応は多分。わかんない。持って帰るのかな、詰め放題とかかな。みなみさん、わらわらね、なんだろうね、メロン狩りって。スイカ狩りとかないもんね、スイカ大きいから当たり前だけど。ブドウ狩りはわかるよ、イチゴ狩りも。みなみさん、でかいのにね。そうそう、メロンでかいのにね。ごめんだごめんだごめんな。だけど風花ならいけるよ。結構このゲーム雑談メインでいいね。全然余裕ないの風花これ。雑魚倒したら、おナイスナイスナイス。
うまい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 。ナイスよ。ナイスナイスナイス。いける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 。ずっとローリングだからね。うん。南さん、うん、卵もね、ウェイ。卵狩りみたいな。あ、死んじゃった。うん、やっぱあいつ強い。卵狩りっていうのもあんの。強い。ね。やっぱメインクエストなんじゃないあれ。オッケーオッケー。これいくつだっけ？18。うん、なんか余裕ない。ちょっと下げようか。ここ15は？ここ15。ここ行く？行ったことあったっけ？ここあった？あ、空いてないよ宝箱。いいんじゃない？あ、まあ、ま、ごめん。あれ？南さん、はい、雑談、卵の時もできたよねってことです。あ、そういうことね。卵全集中したけどね。まああれは笑ったけどね。リッパーさんに笑わされたけどね。待って危ないよ。よしよしよし、任せろ。右半分は俺に任せて。そっち任せたからね。風花。ちょ、あれ流れ玉が来るんだけど風花。ちょっと待って。よしよし。危ない。よしよし。ちょっと危ない。危ない危ない。ちょっと待って。よし、オッケー。オッケー。あ、南さん、リパさんがデドバうまくてバビりました。南さん、卵イメージしかなくて。あれ、リパさ、うまいよ、本当に。南ちゃん。何がに、ゆずちゃんもうまいかに。ちょっと、3対1になってる。死んじゃう、やばい。大丈夫、大丈夫、大丈夫。俺が今1匹減らすから。ちょっと待って、これ、タゲが勝手に変わるんよな。よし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 。任せて、任せて。ここの3匹は俺に任せて。よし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 、いい感じいい感じいい感じ。オッケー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 、レベル上がった。あ、まだ出してない。オッケーオッケー、よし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 、最終戦だってよ。あ、ち、待って。あ、そっちね、そっち任せたわ。待って待って、ブリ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 、待って待って待って、同じ方向逃げるとやばい。ちょっと待って待って、あ、ダメだダメだ、全部風化に行ってる、風化に行ってる。待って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 、これなすりでしょ。待って待って待って、後ろ行く。ちょっと待って、俺減らしとく、1匹1匹減らしとく。ちょっと確実に1匹1匹減らしとく。お、ナイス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 。俺これ魔法使い系戦うわ。俺こいつとこいつら戦うわ。戦士系戦いやすいでしょ逆に。そんなことない、魔法使いは魔法使いで戦った方がいいかもね。よしよし、オッケーオッケー。あ、ナイスヒールナイスヒールナイスヒール、ヒールいただきます、ヒールいただきます、ありがとうございます。だいたい動きが洗練されてくんよな。ちょっと待って、オッケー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 、ナイス、しゃー、うん、お願いします。これ開けちゃっていい？うん、オッケー。ブラボースーツ、あ、これ HP 上がれちゃう。そうそうそう、欲しい？いいかな、いいか。よしよしよし、どうする？そこら辺強いよみんな。オッケーオッケーオッケー。これそろそろ、ここになんかあるよ。あ、本当だ。あ、聞け、行ってみる、一回行ってみる。いや、バカじゃないの、汚いでしょ。一回行ってみたけどさ、レベル99でそうそうないよ。ここはここ、あ、待って、寝る。レベル10か。オッケーオッケー、レベル10でしょ。ここら辺レベルいくつだっけ。あ、そんな強くないね。ここ雑魚だね。こっちは、あ、オッケーオッケーオッケー、そっち行く。うん、そこ弱いんじゃない。あ、最初のところじゃん。行ってないとこないかね。そこは、あ、行けないんだってよ。戦闘中だからかな。待ってよ、はい、いいじゃん、レベル10。レベル10弱いなあ。あ、そっちあるじゃん、川辺の洞窟。オートついてる、めっちゃいっぱいあるじゃん。おっクリアしたよね。あ、そこいいんじゃない。あー、ちょうどいいんじゃない。このレベル19だっていいんじゃない。行く？さっきんとこいくつだっけあれ。18。なんかさっきね、敵が悪いと思うよ。待って、風花大丈夫？風花。何これ、なんかすごいんだけど。ちょっと横に気をつけてる。横、縦ね、縦、垂直の動きね、垂直。
ちょ、危ない危ない危ない、 M 危ない、 M 危ない、ちょっと待って、俺、あ、一匹引っ張れた。あ、こいつ雷耐性あるわ、雷耐性ある、このこのこのダメージの出方、雷耐性、待って待って、ちょっと待って、危ない、これ開いとくわ。ナイトの兜だって、防御力 10% アップ、兜だってよ。どうする？今ね HP アップで装備してんだよ、風花は。 HP アップの兜、 HP アップともうどうするかよな。あ、いいじゃん、かわいいじゃん。待って、結構 HP 減ってるけど大丈夫？風花、風花大丈夫？あ、氷効くじゃん、めっちゃ。待って、ちょっと待って、風花、風花、俺の方に押さないで、ちょっと待って、あーちょっと、ありがとう、ありがとう、めっちゃ優しいじゃん。ね、もう2時なんだけど、終わる？終わる？そろそろ終わろう。終わるか。もうそろそろね。もうそろそろね。うい。こいつため攻撃するやん。そうなの？ま、危ないよそこ。あ、全然平気だった。そこ強いやん。ナイスナイスナイス。これやばくない？マジで突っ込むよな。マジで突っ込むタイプよな。オッケー。何気に戦い慣れてきたから。だけどさ、あの火力がさ、異常に強いやつ以外は大丈夫よな。本当に。危ないよ。危ない。オッケー。ナイスナイス。何気に20か。オッケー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 。ナイスナイス。オッケーオッケーオッケー、やられたわ。あ、いたいたいた、ね、何気に楽勝じゃねえか。ね、やっぱあっちのメインクエストが強いんじゃない。氷のベスだって。あ、いいね、氷。俺今イカズシ特化だからね。これ出口じゃない？あ、入り口ね。お、マジでマジで理解力早くてあれだな。いや、そのおじさんの脳みそと一瞬されても、ちょっとやめろやめろ。ここ行ってみる、三日月。なになに、酔っ払ってんの風花、大丈夫？こっちは強いな。プス、こっちは50、50だよ、50、99。一度行ってみたいけど、ここ絶対高いと思うよ。ここ35だ。そうだね。うん、まあ見劣りするけどさ。ちょっと待って、あいついる、レベル30の。入るか。全然効かねえわ、あいつ。オッケーオッケー。こっちは？ここは何？あ、戦闘中だからか。今。15だ。15か。やっぱりさっきのさ、メインクエスト。ここブスのところか。ブスね。何でも言う、俺は。ブスよ。この世にブスはいないから。というか。というか。え？この世にブスはいないから。本当に。無理、ブスはいない。本当に。一人は。そりゃそうよ。ブスなんているわけない。そうそう。人には好みのタイプがあるから。本当に。そうそうそう。美人もいれば、あ、美人もいればその後はもう言葉決まってるけど。ブスもいるって言おうとしたんだけど、ブスなんていないって言ってたくせに。そう。あ、好みの問題だからさ、そこは。あ。あ。これいける？いいか。めっちゃ脳筋ないよな。オッケーオッケー。死ぬ。死なない、大丈夫。あなたは死なない。ちょっと大丈夫。よしよし、オッケーオッケー。ナイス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 。オッケーオッケー。うん。あ、大丈夫か。そっちね。風花、そっち。ちょ、これね、もう相性が悪いよな、俺。待って、一旦引っ張るか。めちゃめちゃ雷耐性あるからさ、こいつ。まあ、雷使うから当たり前だけど、これ風花死にそうだな。あ、ダメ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 。俺が死ぬ、俺が死ぬ、俺が死ぬ。こいつ強い。ちょっとさ、一旦。
こんなはずじゃ。生き返ったでしょ、生き返ったでしょ、生き返ったでしょ。オッケーオッケーオッケー。よしよし、ナイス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 。オッケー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 。待て待て、俺も入れて。あ、オッケー。もう一匹いたよ。いたよね。待て、雷以外だと俺案外強いんだよな。これ雷以外のやつ引っ張るか。オッケーオッケー。南さん、暖かい。暖かい。ヒールでしょ。なんかさ、脳筋の風化がさ、なぜかさ、ヒールをさ、獲得してさ。俺最初大丈夫かなと思ったもん。あー、回復量アップ。知るもんね。あ、レベルが上がった。同じやつだからか。ね。これ、これ。こういう見たい。あ、どうぞ。オッケーオッケー。レンジャーベスト回避距離、はい、あ、これ近接の風化に良さそうな感じするけどね。うん、内なる力を目覚めさせる。ゴルニアーク、あー、いいねいいねいいね。あ、こういうパワーアップもあんだ。終わり、帰ろう。ここ道あるんじゃない。道ないのか、なんでもない。ん、うん、勝てるの？なんかさ、うん、ここに行きましたよっていう、あ、マークね。欲しいね。確かに欲しいね。あ、ビダルさん、こんばんは。ビダルさん、寝てた、こんばんは。深み12ハート。うえ。おはようね。え、どっち行くの？あ、いいんじゃない ?17。あ、17ぴったりじゃん。なんで無言なの？もう行ったくない？あ、行ってないの？行ってない。なんかおいで。あ、ありがとう。ごめん。いつも通りのあれやっちゃったわ。みなみさん、うん、ちなみに会社の同僚は、旦那にグプスの発信機をバッグに入れて浮気を見つけて離婚しました。うん、ウェダルさん、え、マジで？みなみちゃん。風花とデート？ゲーム内デートよ。ゲーム内デート。いらっしゃい。うん。無理。うん。みなみとデートなんて。おい。おい、マジ無理。おい、いつかするかもしれねえだろ。おい、やだ、無理。いつかするかもしれねえだろ。おい、今日から無理なの。別に無理でいいけどね。死んだ。あー、マジで。ちょっと待って、待って、この岩に攻撃したい。ちょっと待って、岩に攻撃したい。みなみさん、長見さんも発信機気をつけてね。発信機 GPS でしょ。 GPS って待って、ラムリッチさん、こんばんは。こんばんは。ラムリッチさん、清楚系おじさん、笑いの声聞きに来ました。うん。うえ。あ、オッケーついた。ウェダルさん、うん、フーちゃん、嘘でもどこ行く？せいって。そうよな。デートと聞いて感じしに来ました。嘘でしょ、ユラさん。ちょっと俺と風花がデートすること多分ないと思うよ。多分じゃないわ、ないわ。ないない。うん。この風花の拒絶っぷり聞いてる？待って、危ない危ない。ないから。うん。あ、これさっきのおじさんの、これ。あ、そうそうよ、そうよ、そうそうそう、ね、だけどさ、みなみちゃんさ、俺さ、別にさ、 GPS つけられてたよ、携帯のやつで距離分かるやつ。中身を監視してどうすんだろうね。もう分かんない。まあ、だけど付き合ってたか浮気してるかどうかじゃない。しなそうなのにね。だけど俺付き合ってる人にはみんな言われるよ、浮気してるって。へえ。うん、なんかよく分かんないけど、もうだんだんイライラしてくんだよね。してるって、そうそう、もうしてるって思われてるから、だんだんイライラしてくるよね。浮気してないのにしてるって、毎日っていうかさ、すごいさ言われるとだんだんイライラしてくるよね。みなみさん、絶対やだ、笑い。みんなさん、疑われるような何かがあるのか。ないよ、絶対疑われる何かないもん。で、疑われないのにさ、頑張ってさ、同僚からさ、いろいろアドバイス聞いてさ、花買って持ってったらさ、後ろめたいことがあるから花買ってきたとかさ、帰る前に、あ、そう、確かに、そうで頑張ってさ、どうしたらいいか分かんなくてさ、同僚の人にさ、どうやったら疑われないかって聞くとさ、日頃の扱いっていう感じの、その彼女に対する扱いが悪いってさ、帰る前にさ、欲しいものあるって聞くとさ、それも後ろめたいことって言われてさ、 ありがとうありがとう、癒されるわ。南さん、ありがとう。疑われるということは不審な行動があるということ、うん、不審なことないけどね。
ユーラさん、うん、それさ、うん、ただ相手がメンヘラさんだっただけじゃ、ウェイダルさん、ゼンリーとか iPhone を探すとか、たまにしてる人いるよね。うん、あ、GPS っていうかさ、携帯でさ、お互いのさ、うん、今いる、そうそうそう、わかるよ、うん、携帯標準でついてる。わ、うん、かる、ある、そういうのあるの知ってるし、うん、言われたことは一回あるけど、うん、重要、うん。行けない、絶対無理と思って。来たくない？来た、待って、奥行って宝箱あるか見てみて。あ、ないね、ないね、ないね、こっち来たことあるね。レベル14ね。あ、出れない。ユーラさん、疑いまくる人ってさ、ただ自分に自信がないだけだよね、うん、そうなの？出れる出れる、お前です。俺最初さ、GPS つけたのがさ、あの台湾、疑いまくる人ってただ、まあそう、そうやって言うよね、うん、まあ言うけどね。ね、自信がないってわけじゃないんだろうけど、うん、やっぱ、うん、まあ不審な行動するやつも悪いと思うよ。今はこっそり怪しい人伸ばせればリプスを得るね。ね、うん、南さん、でも実際発見して離婚してるからな。発見して離婚はあれだけどさ、結構これ最初のところに初期の位置に戻ったんじゃない？うん、うん、こっち行く？イベントのとこ行ってみるか。もうレベル18よ。もういい加減大人よ、うちら。そこはそこレベル99よ、そこ。あ、そうだ、そうそうそう、これレベル15もいったじゃん、ほら、こっちだけどさ、まあね、あ、まあこいつ倒さないとダメだか。南さん、うん、わらわら、うん、まあな、なんか俺 GPS 初めて使ったのが、南さん、子供にしか見えないのに大人、子供にしか見えないことだ。あれ、レベルが低くて、バツバツ、うん、え、なになに、え、バツ、なになに、え、なになに、なんかちゃんと防具とかもレベルアップしてどうのこうのって書いてあった。うん、うん、帰れないんか、うん、あ、ザコ倒せばなんとかなりそうな気するけどね。そんなことないんだ、ご利用し無理なんだ。これ卵マンじゃん。いった、 100食らったわ。風か、動きが洗練されてきてるよな、こっちね。さあ本番よ、風花。違うわ、ごめん、俺に任せて。どう、俺強いでしょ、風花。ついて行っていいよ。ほら、俺強いでしょ、これ。ほら見て、俺見て、俺風花。もう何回も見てるね。南さん、わらわら。ガン無視なんだよな、あいつ。風花、風花、作戦立てようよ、作戦。何？ブイダルさん、ザコから倒そう。ふーちゃん今度のスタバは桜だけど。ふーちゃん今度のスタバは桜。あ、でスタバの桜はね、前も飲んだことあって、別に嫌いではない。ユーラさん、後ろからくっつけてるのが長見さんなのか。そう、俺支援系。ブイダルさんは飲んだことある？お、いいね。飲んだことあるかい？ないかい？あー、どっちなんだいでしょう。あ、どっちだ。待って、待って。ちょ、待って、ちょ、待って、きつい、きつい、きつい、待って、待って。あー、ちょっ、オッケー、ザコ壊したよ。オッケーオッケー、ナイスナイスナイス。で、俺がヘイト引くから、フーカ後ろから攻撃して、で、フーカにヘイトが向いたら今度は俺が攻撃するわ。わかるでしょ、この意味。フーカ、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 ちょっと待って、よしよしよし、待て待て、よしよし、今今今今今、結構結構体力回復きつい、きつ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 い、危ない危ない。ふかふかふか、大丈夫、生き返った、生き返った、オッケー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 、後ろからね、攻撃が変わるまで、ふかふか、そっちで、ふかそっちよ、お願いよ。タイミングがわかんないんだよな。ブイダルさん、去年の桜は僕はイマイチだったけど、今回のハベリーで美味しいらしい。え、あ、ベリーで美味しいの、今年の桜パパの。あ、ふか、俺が攻撃する、逃げて逃げて、ひたすら逃げて、ひたすら逃げて、で、で、俺に向いたらまたふかお願い。オッケーオッケーオッケー、ウイさん、こんばんは、キーペンアイドスイッチ。ウイ、ウイメ、ウイメ、ちょ、待って待って、風花、風花、ちょっと待って、わっ、ちょっと厳しい、ちょっと待って、厳しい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 、これは厳しい。あ、いいよ、ナイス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 ナウイさん、こんばん。こんばん。ウイ、ウイクーなのかな。うん。
いやうん楽勝だったな。ブイダルさんナイスナイス、ありがとうございます。ナイス、うん、ミャオさん、ミャオです。あ、ミャオか。回転攻撃だって。ミャオ回転攻撃だってよ、ま、回転しながら攻撃を与えれるって。ほら、ええ強。あ、ほんとだ。あ、強強強強、めっちゃ強いじゃんこれ。無敵じゃん。え、なにこれを今覚えたの。うん、無敵じゃん。こういうイベント進むんじゃない。ミャオさんすいません。ミャオミャオ、うん、キャプトンのとこに戻るってよ。あ、ほらまた道化師出てきたよ。もう風花に任せるわ。あいつらがメインなんだね。あのさ、風花さ、ポポロポポロなんとかってゲームやったけど、ポポロなんだかな、なんだ、ポポロクロイスだったかな、忘れた。あのゲームがね、結構心温まるのよ。マザーと同じようにやれば。ふざけんなよ。どういうこと、やりたいんじゃないの。ゆうらさん、ポポロクロイス。あ、そうそう、ポポロクロイス。いや、全然やってもいいんだけど、スチームには多分ないと思う。矢印、矢印ね、オッケー。完全風化が先導してんだよね。ちょっと待ってよ。この白いのが風化ね。これじゃない、これ。ほら。ブイダルさん、ナイス。風ちゃんとゲームできるって一生ものだ。一生ものなの？風ちゃんとゲームできるって一生で、ね、うん、どんだけ。そんなことないよ。いつでもどこでもできるから、ね、うん、ラムチッチさん、うん、まだギリ飽きてないらしい、うん、だけどこのゲーム最初ね、簡単すぎてね、ちょっと大丈夫かと思ったもん。子供向けかなってね、風花ね、最初簡単だったよね、うん、なんだよ。あ、またこいつついてきてってよ。ほらほら、これね、あの、この魔導士系が俺ね、この魔法飛ばすのが俺、これ P1 っていうのが俺で、 P2 っていうのが風花。やつ脳筋だからさ、親父だからさ、中身これ魔法まで使ってるもん。もうコンボ組み出してるもん。よしよし、うん、まあ魔法に弱いからね。ちょっと風花置いてくわ、風花置いてくわ。落ち着いた、落ち着いた。よし、うん、これ読み飛ばしてんのも風花だからね。全然読んでるよ。読んでんの、読むの早くない風花。俺結構読むの早い方よ。おじさんの何が脳みそと何が一緒にせんといて。何がよ、お前ふざけんだよ。俺めっちゃ読むの早い方よ、本当に。あの小説好きの兄貴にも言われたもん、お前読むの早いって。うん、南さん、本当におじさんわらわら。おじさんよな、やばいよな。やばいよな、おじさんの脳みそ。おい、なめんなよ、なめんなよ、なめんなよ。俺 IQ テストさ、アインシュタインと同じぐらい出たことあるよ、本当に。まあ IQ テスト好きだからあれだけどさ。何、アインシュタインがどうのこうの言われたってわかんないから。まあいいや。うん、アインシュタインか何？うん、なんでもない。いいよ、行こう。し、あ、いいよ、行こう。よしよしよし、行こう行こう。どうぞ行こう。おこれ誰？え、これまたこいつらよ。ライオネル。ああ、あったよ。ガッガッガーだ。ユーラさん、天才となんとかは紙一重ってね。なあ、そうそう、ユーラさん、行く。IQ 高すぎるとさ、180から、IQ190 いくとね、一般人と会話が、成り立たないらしいよ。待って、風花、風花、お願いね。風花、ニャオファイヤー、ニャオファイヤー、ニャオファイヤー、オッケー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 、ニャオ、ニャオ、ちょ、待って。待って、ライオネル無効なんだけど、魔法が無効なんだけど、ライオネル。風花そこお願いね、俺ライオネル引きつけるわ、引きつける。待って待って、ちょっと俺こいつ風花頑張って。風花死ぬんだけど。待ってちょっと待って、俺1匹引きつけるわ、1匹炎系のやつ。待って、風花ライオネルは攻撃しないでね。よしよし、オッケーオッケーオッケー、あの氷のやつ攻撃して。風花氷のやつ、炎とライオネル俺見てる。風花同じとこに逃げる。風花、氷は攻撃しないで、あの、炎は攻撃しないで。ちょっと待って、炎は多分俺のとこ向いてる。よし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 、オッケーオッケー。よしよしよし、オッケーオッケー。
待って向こう出れるね。そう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 。あ、多分このこのさ側近みたいなやつやっつけないとダメなんじゃない。俺ちょっと炎攻撃するわ炎。ちょっと俺今サンダーだし、サンダー関係なかったわ、氷じゃなかったわ俺。ちょっと待って、ちょっと待って、風花避けて、避けに専念して。俺が今アタックするわ。俺がこの雑魚二人倒すわ。ちょっと風花無理はしないで。風花あのヒール使えるよ多分そろそろヒール使えるよ風花。風花大丈夫だよ。風花無理はしないで本当に無理。オッケー。よし、ちょ待って俺も混ぜて、ヒールに俺も混ぜて。ヒールちょっと待って、ちょっと待って、マジで待って。マジで待って、ちょ待って、よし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 、無理ちょっと待って、この氷のやつは俺やるから、あのライオネルに引き付けてもらっていい風花ライオネルあのボスオッケーオッケーオッケーよし任せちょっと風花ちょっと画面がきついあまり離れないで、ちょっと待って、ごめん、オッケーわがままだな違うの、いろいろ条件あるのよ、ライオネルをここへおびき寄せてるのって。あ、そういうこと言ってた。よしよし、オッケー。もう余裕じゃん。可愛いんだよ、走り方。ほんとだ。エッサ、おいさ、エッサ、おいさ、エッサ。俺も出したよ。で、見て、風花。ちょっと、何これ。嘘でしょ、こんなしょぼいの、こいつ。こんなしょぼいの。今のうちに逃げるのよ、だって。ちょっと俺、魔法打ちたかったわ。ちょっと待って。ちょっと出遅れた。ちょっと待って、待って。オッケー、ナイスナイス。オッケー。うん。いいじゃん。もう何時今？今何時？2時半。もう終わるか。ね。もうすぐね。ね。オットはこの先の方向にいるはずよ。うん。ホットドッグホットドッグ食べたいな。もう分かる気する。レベル22になったじゃん。23だってレベル。何それ。ホットドッグのとこ行ったら終わるか。ホットドッグ OK ね。ラムチッチさん、フカ、うん、おじさんはこれからホラゲの配信お願いします。あ、というかホラゲの配信お願いしますって。多分やんない。なんか本当フォアゲ嫌いだもんね。いや、やる予定だったんだけど。うん。これレベル1って書いてるよ。1時ぐらいに終わればやろうかなと思ったんだけど、もう3時になっちゃうしね。いいじゃん。これ、じゃあ、これザコよ、多分。配信があるから大丈夫。風花なんて必要ないの。これ、レベル1の洞窟よ、風花。え、なんでここに来た？うん、わかんない。ここ、チュートリアルよ。多分いいんじゃない。ここ行かなくていいと思うよ。待って行かない、そこ。こっち行けないか、ごめん。なんじゃこりゃ。あー、これ前のところじゃない。あ、こっちから、こっちかな。はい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 。あー、なるほどね。行く？迷わないな。迷わない。ちょ、絶対山飛んだ。ちょ、待って、風花、俺もダメかもしれない。ちょ、待って、危ない。ちょ、よし。オッケー、ナイス。ちょ、あ、これ時間差なんだ、縦と横で。はい。どうする？そっち。こいつね。俺が引きつけるわ。オッケー。危ない。よし。オッケー、いい感じ。これ2人とも遠距離でいいんじゃない？ああ、待って、俺混ぜて。足りねえな、回復量が。まあ、もう、近接系はね。待って。頑張れ。オッケー。もう、風花多分眠いでしょ。風花多分眠いでしょ。うん、すげえ飲んだからだ、今日。マジで。あれ、なんだろう？あれ、巻き飯みたいな。こんな飲むことってあんまないから。あ、そうなんだ。うん、カレーうどん美味しかった。全然飲めるんだけどね。カレーうどん美味しかった。美味しか、ちょっと食いてえな。弟がいつも来て、うん、お腹すいたって言うから、優しい姉ちゃんじゃん。カレーうどん作ってあげた。うん、めっちゃ優しい。私も
なんでか知んないけど、うん、残ったカレーとも一緒に食べちゃっためっちゃ優しいじゃん。これ獲得経験値アップだって。犬の何、いらないな、そんなの。いらない？オッケーオッケー。うち、じゃあ行くか。こっちは、こっち来たところよ、こっち。あ、そっか。うん、これ何なの？そっち行った。うん、酔ってるな。これサボテンじゃん。違う違う、マークが、うん、おし、やっぱ敵、あ、死んだ。うか、違う違う違う、今のは違う。テレテテレ違う、そうじゃないだよね。こっちだね、ここ。こっちから、ここクリアしたね。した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 、大丈夫大丈夫、安心していいよ。よしよしよし、もう俺に任せてくれ。俺がヘイトを焚きつけて、こ強くない、この人。いよいよ十分強い。これ当たると試しからの。あ、やっぱ食らってるわ。食らってるね。厳しいみたいなの。ふざけんな。エデン洞窟。レベル25。行く？ 3 レベル上よ。なんかおじさんがいっぱいいる。あの工房行けばいいんじゃない？あ、こっち？ワンダフルな宝を探すのを手伝って。あ、23だって。行く？これやって終わろうか、じゃあワンダフル。あ、そうだね。いいね。こっちだって大丈夫か。これヤバそうな感じしてるんだけど。ヤバそうだね、うん、いける？俺一匹引きつけた。俺こいつ倒すわ。いや、とんでもないと思う。だけどこのこのブリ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 、待って待って、ちょっと待って、まだもうちょっと持ってもらえないかな。ちょっと待って、俺こいつ倒せるわ。ほら倒せる倒せる倒せる。ほら倒した倒した倒した。そしたらあいつらを、待って、俺が遠距離で一匹一匹、あー待って、氷はやばい。よし、待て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 、大丈夫大丈夫、待って、危ない危ない危ない。オッケーオッケーオッケー、やっぱ遠距離強いよな。あ、ちょ、死ぬかと思った。待て、ナイスヒールナイスヒール、ナイス、あ、ちょ、マッチ、あ、ちょ、ちょ、ちょ、待って待って、他のモンスターも呼んじゃった、ごめん。あんまり自由聞かないからさ。オッケーオッケー、いける、こっち、これ折れそうじゃない。オッケーオッケーオッケー。え、なにこれ、え、これボスじゃない？これ近づいていていいの？風花めっちゃ切ってるじゃん。これボスっぽいよ。え、なに、あ、繊細だって。繊細なんだって。もう俺と同じじゃん。うん、赤美さんって繊細なの？天才、絶対信じてないだろ。喋る頭蓋骨だって。そこ違うと思うけど。あー、それそれいいやつじゃない、それパワーアップできるやつでしょ。ほらほら、うちなる力、ほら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 、オッケーオッケー。ライトニャングって何？新しい技？多分新しい技。これライトニャング80だってよ。さあ、しようから、うん、ゴルニアクにしていい？ゴルニアク、ゴルニアクにしよう。アラビゴルニアク、あ、違う、間違えた、もう一回。え、なになに、こう、こうじゃない、こう、もう一回 A ボタン押してこうで、うん、はいはい、こうか。 OK OK OK、 いい、あ、これにはこれか。横か、今度。そうそうそう、横。待って、危ない危ない危ない。待って。あっち、よしよし、オッケー。オッケーオッケー。オッケーオッケー。ナイスね。ここ行って。あ、まあ、寝る場所あるよ、ほら。寝る。よし。うん。待って、俺、雷ちょっと使ってみたいな。え、今使ったの俺。ちょっと待って待って、もう一回使わせて。え？今ので終わりなの？今の一瞬で終わりなの？オッケーオッケー。なんかちょっと終わりそうで終わらないんだけど、ちょっと待って。
今全然。あこのマキビシ。ま死ぬ、マジで死ぬ。強くないこいつ。全然 HP 減らないよ。い待って。待って待って待って、マジでやばい。待って待って待って。ちょ待って待って。マキビシが強い。オッケーオッケーオッケー。あ、ちょっと大丈夫大丈夫。あなたの関係ない。決めて。な長見。ありがとうございます。もう回復しよう。これさ、あれなんかクエスト頭蓋骨残りの体を探せ。この匂いを辿っていけばいいんでしょ。この白い線。とりあえずこいつ、ああれだあれだ。あのうずくまってるやつだ。そうそうそう、それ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 。つくまってはないけどね。やばい、このクエスト長いぞ。ちょっとちょっと長いぞ。ごめんねごめんね。ちょっと待って、あ終わりじゃない。あ終わりだ終わりだ、終わった終わった。オッケー。あ炎ダメージあって、オッケー。おー結構もらえたね。ナイス。あ、ナイス。終わりますか。終わりますか。ね。終わりますか。うん。ナイス。ナイス。ありがとうね。俺これさ、俺このゲーム大丈夫かってマジで思うんだけどさ。次回があるかな。次回あるかな。わかんない。ないんじゃない。だけど俺ソロではやると思うけどね。面白いねでもね。うん。結構好きよ俺。セーブなってんの。セーブなってないと思う。私がいなくてもでも進めるのか。あ進める進める。待って、全然やってもらってもね、やれるときに、うん、うん、いや明日ぐらいやるときに入ってもいいし。いや俺クリアしとくよ。クリアクリアしとくよ。クリア、ああ待って、動機だからね。ちょっとセーブだけさせて。ちょっとセーブ、うん、セーブってどうやるの。オートセーブ。これオートセーブなんじゃないの。南さん、エンジェルさんもご苦労様です。あれ、みなみちゃんありがとうね。みなみさんありがとうございます。じゃあ終わりますか、これ。サボテンには気をつけんだよ。いっか。終わるか。多分これセーブポイントだよね。セーブポイントと思うか。うん。じゃあ行きますか。じゃあありがとうございました。ちょっと録画しよう。